というわけで今回は徳之島編です。なぜ牛さんの食事シーンから始まったのかと言いますと、徳之島は日本各地に残る闘牛文化の中でも特に激しい盛り上がりを見せる闘牛の島だからです。改めて徳之島がどこにあるのか確認してみましょう。徳之島はここ、鹿児島から直線距離で南に約450キロ、東シナ海と太平洋がちょうど交わるところに浮かぶ島です。さて、徳之島を目指そうとした場合、どんなルートがあるのでしょうか。東京や大阪など主要都市からの直行便はありません。行き方としては、一旦飛行機で鹿児島空港か奄美大島または沖縄を目指します。そこから飛行機で行くか、もしくはフェリーで行きます。私は今回奄美大島からフェリーで徳之島に行きました。奄美大島から徳之島にフェリーで行く場合、ちょうど洋上で朝日を拝むことができます。徳之島の地図を確認しておきましょう。徳之島の周囲は約 90km あります。車でドライブすれば2時間ぐらいで一周回りきれるほどのサイズ感です。もしフェリーで徳之島を目指した場合、島には2カ所港がありますが、おそらくメジャーなのは島の東側にある亀徳港という港に着くと思います。もし飛行機で来たなら、島の西側にある徳之島空港に着きます。路線バス的な公共交通機関で徳之島を回るのはかなり至難の業だと思うので、レンタカーがおすすめです。さて、今回は実際に私が徳之島で立ち寄ったところ、面白いなと思ったところをご紹介したいと思います。まずラインナップをざっとご紹介します。これだけ見せられても一体何が何やらっていう感じだと思うので、ジャンル分けするとこんな感じです。はい、というわけで、ご覧になっている方に徳之島推しの方がもしいらっしゃいましたら、おい、あれもこれも抜けてるじゃねえかとお叱りの声もありそうなんですが、一旦コム層的おすすめということで、この7つに絞ってご紹介させていただきたいと思います。冒頭の映像は名草み館に併設されている資料館で見ることのできるビデオです。このビデオを見るだけでも徳之島の闘牛の熱量を感じることができると思います。名草み館は実際に闘牛が開催される際の闘牛会場です。この日は特に何もない、日だったので闘牛場は空っぽでしたが、実際に大会が開催される時にはこんな感じで超満員になるみたいです。なくさみという言葉の由来ですが、もともとは慰めるの意味から来ているそうです。農業や日々の生活の辛さを慰めるために、古くは闘牛だけでなく島唄や魚釣りのこともなくさみと呼ばれていたそうです。江戸時代になってからは徳之島は薩摩藩の配下に組み込まれていくわけですが、薩摩藩による厳しい税の取り立て、いわゆる砂糖地獄に苦しめられた島民がようやくの思いで税を納めきったことを祝って、闘牛は一層盛んになっていったと言われています。伝統と情熱が入り混じる徳之島の闘牛は、島を挙げての大きな大会は年に3回開催されます。いつか私もこの目で熱気あふれる徳之島の闘牛をこの目で見てみたいものです。さて、ちょっと休憩をしにこちらの自家焙煎コーヒースマイルさんにやってきました。皆さんは国産のコーヒーというものを飲んだことありますか？
そう、国産のコーヒーとは日本で生産されたコーヒー豆のことです。国内コーヒー豆の生産地は限られていますが、いくつかあります。沖縄、小笠原諸島、沖永良部島、そして徳之島です。そんな徳之島産のコーヒーを飲めるお店がここスマイルさんです。喫茶店のオーナーはカウンターの奥にいらっしゃる美智子さん。ご主人は徳之島でコーヒー栽培に取り組むこと40年。吉玉農園でコーヒー栽培を手掛ける吉玉誠一さんです。誰も取り組んだことのない徳之島でのコーヒー栽培。成功すれば世界最北端のコーヒー生産地となります。しかし台風で何度も苗木が全滅するなど幾度となく試練が襲いかかります。格闘すること40年。ようやく少量ながらも安定的にコーヒー豆を生産できる兆しが見えてきたそうです。ご主人が心血を注いで育ててきたコーヒー豆を美智子さんが一杯ずつ丁寧にハンドドリップで入れてくださいます。徳之島さんのコーヒーから目が離せません。そんなに大きくなってるの、2人とも。いや、お父さん、お母さん。わかんないです。そうでかし。海岸線に続く花崗岩の岩棚がまるでむしろのような模様に見えるということで名付けられたむしろ瀬。青い海と白い花崗岩のコントラストが見事です。ここ因城蓋は隆起したサンゴ礁が長年に及ぶ海水や風雨の浸食を受けて変わった形の岩となって残っています。地名の由来はかつて大飢饉があった際、人や家畜を襲った犬の群れを捕らえてここから海に投げ入れたことに由来しているそうです。ここから投げ入れられたらひとたまりもありません。さて、どんどん行きましょう。次は金岬展望台です。東シナ海と太平洋を望む絶景を拝むことができます。お待たせいたしました。次は徳之島のビーチをご覧いただきましょう。こちらは与那覇ビーチです。もう一箇所行ってみましょう。記念浜。牛主の皆様へ土手が牛の運動で壊れていますという、あまり他の場所では見たことのない注意看板が立っています。徳之島ならではですね。次こそはぜひ夏に来て思いっきりこの徳之島の海を堪能してみたいものです。本当に綺麗でした。ビーチを引き上げ駐車場に戻ってくると、うーといううなり声の方を見ると闘牛様と牛主の方が散歩に来られていました。砂地は歩きにくく足が取られやすいので、牛様の格好のトレーニングスポットなんだそうです。美しい海と闘牛、さすが徳之島です。
さて急に話は変わりますが、明治維新の立役者、鹿児島出身のヒーローといえば西郷隆盛さん。西郷さんはいろいろあって実はここ徳之島に島流しに遭っています。徳之島に着いてからわずか75日後、さらに南の沖永良部島に流されることが決まったため、徳之島での滞在はわずかな時間でしたが、その短い時間の中でも住民との交流をしたり、島の子どもたちへの教育を行ったりして、徳之島の人は大いに西郷さんをリスペクトしています。島には西郷さん上陸の地など、西郷さんが徳之島に滞在したことを忍ばせる石碑が点在しているので、それらを巡るのも一興です。短い徳之島滞在でしたが、なんだか個性が強くて面白い島でした。次はぜひ闘牛の時期にまた来たいと思います。徳之島の皆さん、ありがとうございました。